ダダン単行本23巻にチェンソーマンが登場に対する読者の反応集。何これコラ画像？ダンダダン最新刊のおまけ漫画だよ。相変わらず足と仲が良いな。仲良く飲み会行ってるらしいもんな藤本先生たち。漫画普通に読みたいし単行本買いたくなっちゃうじゃん。龍先生前に夜書いてたよね。普通に電磁も書いてる。電磁のこれじゃないかん。地獄楽の作者の書いた電磁のが電磁に見えるし好き。ユージ先生への電磁良いよね。タツキの足としてはチェンソーマンの足ってより、ファイヤーパンチの足って印象が強い。で前編時期の敵がサメと台風だったから、映画意識してくれてるのかなと思ってた当時。原作も終わったしレゼ編コラボももう数減ってきて、試脚編始まるまで暇だなって思ってたから、こういう思わぬ供給ありがたい。